エンド、かっこ仮、君と過ごす夏休み。シンガポールで婚活してきた男がお送りするガールフレンド、かっこ仮。はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ではゆうきちゃん攻略編やっていきましょう。もうセーブはここでと。ん？どちら？こうか。また学園から見ていこう。いない。町。相変わらずはるかちゃん。びっくりしてんね。今日はいないですね。じゃあ8月4日と。まあ8月日本は暑いですけど、8月のシンガポールってどうなんでしょうね。基本的にね、年がら年中あんまり温度は変わらないっていうようなイメージではあるんですけど、要は12月でも同じくらいだし、まあ、四季がないですからね。四季が夏でも同じくらいと。出た、睡眠不足。ちょっとで済むの。全然寝てないでしょこの子。なかなか寝つけなくって、エアコンを入れすぎちゃうと風邪ひいちゃうし。もうこの際さ、エアコン入れてもいいと思うよ。入れすぎちゃわなければいいってことでしょ。だってただその代わりね、編みぐるみは大量に増えてってるからね。材料とか大丈夫？足りてる？やめられなくなってしまって、ペンギンさんとシロクマさんとゾウさんを。あ、そうかか。ペンギンさんとシロクマさんとゾウさんが今大量に置いてあるってことだな。編みぐるみを作り始めるとつい熱中しちゃうんですよね。てか編みぐるみって何なのそもそも。でもとっても可愛い子たちができたんですよ。自慢の子たち。何体目だ。1日3体作ってて、これもう4回くらい見てるよね。12体いるってことか。これから部活なんです。じゃあさようなら。まあ体には気をつけてねとしか言いようがないですね。じゃあ次の日行きましょう。ゆうきちゃんが安心して寝れる世界を、俺はそんな世界を作りたい。そのためならば俺は悪魔にでも魂を売ってやる。いや、もう何のセリフかよくわかんないですけど。お、どうした？どうしよう。やっぱり眠れないって困ってるか？それともあの子？どの子にしようか迷っちゃうな。あれ？ぬいぐるみを買おうとしてるのかな？ぬいぐるみって買うと超高いっすよね。先輩、こんにちは。ずっと声をかけていたのに、そのまま通り過ぎるところだった？いや、仕方されてたんだよ。気づけよ。くそ、しつけえやつだなーって多分思ってんだろうな、ゆきちゃん。考え事してるんだから話しかけんじゃねえよみたいな。編みぐるみさ、だからさ、寝れない時に大量に作ってたでしょあなた。茶色の毛糸があるから、やっぱりキリンさんかな。左手の絆創膏ですか。昨日突き刺しちゃったか。あ、ぶつけたのね。別にお裁縫をやってて怪我したわけじゃないんだ。大丈夫？もう全然平気。てか睡眠時間本当大丈夫？してくれてありがとうございます。先輩って優しいですね。ところで、編み物ってなぜか秋や冬にするっていうイメージがありますよね。うん、編み物自体がなんかあったかそうな感じだからね。マフラーとか手袋とかね。みたいな。でも私は一年中いつだって作りますよ。だってさ、夏にさ、はい、マフラーできたよとか言われてもさ、いらねえよっていう。先輩とお話ししていたら、新作のイメージが湧いてきましたよ。マジで？それは俺の顔がなんか動物に似てるってことかな。先輩の顔を見てたら、なんかゴリラを作るイメージが湧いてきましたみたいな。ひどすぎる。悲しすぎるな。じゃあ8月6行きましょう。まあ、でももう顔はね、変えらんないんでしょうがないっすよね。いや別に、そのゴリラだとか言われたことはないっすけどね。お、イベントが起きてる。そうだ、ここで2回くらいイベントを消化するんですよね。今回のノムラだ。ノルマだ、ノルマだ。もうゆうきちゃんはこの3人ですね。いいじゃん、暇なんだから。すみません、これから保育園に
いやーよかった、間に合ってよかったよ。どうせ来たさ、遊びに来たところで誰もいないってなったらその日が終わっちゃうからね。イルカさんにパンダさんもいますよ。あれゴリラさんはどうした。ゴリラさんは可愛いね。そう、ゆうきちゃんがとっても可愛いねっていう意味なんだけどね。ロビーくんどうしたの。ロビーくんは結局作んなかったの。それにしても俺のナイスアイディア。ロビーくん、これだけのぬいぐるみを私たちだけで運ぶのは大変だな。いや、もともとそのつもりだったでしょ。もともとさ、俺なんて数に入ってなかったはずでしょ君たち。何言い出すの。ちょっとコルリ先輩、あからさますぎですよ。でも保育園まで結構遠いですよ。だったらなおさら任せてほしいですか。まあこういうところでしか役に立てないからね。本に着るよ。ありがとうございます。ではよろしくお願いします。このダンボール箱を運んでもらえますか。ぬいぐるみがぎっしり詰まってるから。ぬいぐるみがぎっしり詰まっててもあんまり重い感じがしないんだけどね。ぬいぐるみ自体なんか全然軽そうなイメージなんだけど。頼りになりますね。私も運ぶの手伝いますね。忘れ物はないか。左手にさ、なんか持ってんじゃん。片手で運ぶの。今日は美術部もお絵かき教室があるので、私も後から保育園に行きますね。うん、待ってるね。てか保育園ってさ、今8月6日なわけじゃん。夏休みとかじゃないの保育園も。俺ちょっと保育園には行ってないんで、そういうの分かんないんですけど。荷物運びご苦労。おかげで助かったよ。園長さんに挨拶してくるから、2人はここで待っていてくれ。イエスサー。部長、先に行ってしまいましたね。実は私ここに来るのは初めてなんです。園長さんとのお話は全部部長がやってくれていたので。そうか、さすが部長だな。じっと待っていると、ここの部活、そうだよね、まだ高校とかだもんね。障害部とかはないっすよね。仲良くできる、その外部とやり取りする人の役割ですけど。友達になれるでしょうか。先輩はどう思いますか。ゆうきさんなら心配いらない。先輩にそう言ってもらえると嬉しいですね。何の根拠もないけどね、例によって。きっとこの気持ちは伝わりますよね。やっぱり気持ちです、気持ち。ハートトゥーハートが大事ですよ。子供たちも連れてきたよ。てかさ、そのウサギのぬいぐるみちょうだいって絶対言われるよね。いや、最初の挨拶ってやっぱね、超緊張するんですよ。そう、話しかけるときに。しかも日本語じゃなくて英語じゃないですか。まあ俺はもう基本的に定型文なんで、なんか Hi, how are you? から始まって、で How are you? って言って、でなんか I'm fine とかなんかそういうのは待たないんですよ。でもうそっからなんかどんどん質問していく感じですね。なんかどっから来たのとか。大体ね、その何人なのかっていうのをまず知りたいんで、あの Where are you from? はね、最初の方に聞きますね。手を挙げてないの周りに集まって、すっかり人気者だな。いいな、俺も人気者になりたいな。でやっぱりね、そのガールによってはすげえ人気のある人とかって集中するんすよ。お姉ちゃん、男が。ありがとう。だからコルリ先輩後ろ向いてないかこれ。この後ろ姿コルリ先輩だよね。お姉ちゃん、僕にも。順番だから待ってね。先輩、次の段ボール箱を開けてもらってもいいですか。それは裁縫道具なので違いますよ。おっとっと、間違えてしまった。先輩の足元にある箱です。紛らわしい段ボール箱作らないでくれるかな。それです。ありがとうございます。はい、君にはワンちゃんだよ。この子はとっても寂しがり屋なんだ。そうか、でも犬派か猫派かって言われると結構分かれると思うんだけどね。あっという間に子供たちが懐いてしまった。俺犬じゃなくて猫がいいみたいな。クマがいいとかないのかね。みん
とう友達か。お姉ちゃんのぬいぐるみさんがいないよ。大丈夫だよ、お姉ちゃんにもぬいぐるみさんのお友達がいる。いや持ってるでしょ、その持ってるやつが。そうだよ、ロビーくん。これはね、このお兄ちゃんのお友達のウサギさんなの。ほらロビーくんだよやっぱり。そうだね、装備がねもう少し充実させたかったよね。せめてチェーンソーくらいはね持たせてあげたかったから。ねえねえ、お姉ちゃんはさっきからいっつもお兄ちゃんと内緒話してるよね。お姉ちゃんとお兄ちゃんは両思いなの？子供には聞かせられない話だ、これは大人の会話なのだよ。どうしたんだ？どこへ行ったんだ、まったく。やっとお昼寝の時間になりましたね。先輩、さっきは子供たちと。そうか、お昼寝の時間とかのか。子供ってかなりめっちゃ寝ますよね。一日何時間寝てるんだろう。お芝居、子供たちすごく真剣に見てましたよ。なえお姉ちゃんもすっかり人気者だったじゃないか。またぬいぐるみ作ってってせがまれたんだろ。お姉ちゃんって呼ばれると恥ずかしいけど。ぬいぐるみはまた作ってあげてもいいけど、やっぱり有料にした方がいいと思うよ。皆さんお疲れ様です。いや子供たちからもらうんじゃなくて、その保育園としてもらうっていう。お絵かき教室も終わったの？うん、みんなで似顔絵を描いてたの。私を描いてくれる子もいて嬉しかったな。なえちゃんの方はどうだった？持ってきたぬいぐるみをプレゼントしたら。お絵かき教室かぬいぐるみプレゼントかって言われたら、なんかぬいぐるみプレゼントの方が当たりじゃないですか。そっか、ぬいぐるみ作るの頑張ったもんね。よかったね、なえちゃん。でもさ、ここでさ、なんか一旦イベント的にはさ、お話終了しそうだよね。その後なんか続くのかな。また来んの、もしや。よし、みんなジュースでお疲れ様の乾杯といこう。では皆さん、今日そのジュースはどこに用意してたんだ。先輩もまた何かあったらよろしくお願いしますね。めでたしめでたしっていう感じで終わっちゃったけど次はどう続いていくんだ。ま、進めていけばわかることか。8月7、こっち。先輩、こんにちは。今日はどこかにお出かけですか？夏休みって普段行かないところに行ってみたくなっちゃいますよね。校門前でさ、どこかにお出かけですかって言われてもね、学校に来たんだかなんだかちょっとよくわからないシチュエーションだな。あれ？先輩の上着のボタン取れかかってますよ。まあね、ちょっと取ってきたからね。あんまり力を入れすぎると本当に取れちゃうからね。そこの力加減が大変だったよ。誰かのボタンが取れかかっているのを見たら放っておけませんよ。よし、じゃあ1日1箇所ずつちょっとボタンを取れかけにしよう。針と糸もバッチリですよ。はい、じっとしていてください、ね、そのまんま、そのまんまやってくれんの？はい、できました。おー早い。思ったより早かった。確かにそこが腕の見せ所。じゃあ次はもう少し難しい感じにしてくるか。そろそろ行かないと部活に遅刻しちゃう。夏休みは部長がたくさん活動計画を立てていて大忙しなんですよ。やる気満々だね、コロリさんも。またお会いしましょうね。そろそろね、お盆期間に入るから休みを入れてもいいと思うんだけどね。でもお盆期間はあれですかね、海に行きますからねこいつら。学園にはいない。待ち、これがはるかちゃん、はるかちゃんずっとあのイベント待ってんのかな。どうしよう、これどうした、どうした。いちごちゃんに返してこようかな。
なんかもらったの？でもせっかくもらったのに。あ、やっぱもらったのか。返すのは悪いような気もするしな。思い切って食べてみたら意外と平気かも。食べ物をもらってそれが嫌いなものだったのか。やっぱりダメ。本当にどうしよう。先輩。ハロー。レーズン山盛りか。もらったんです。絵を描くのに使ったもので、よかったら食べてね。どういうこと？俺ちょっと美術とかわかんないからさ、なんでレーズンの山盛りをさ使うの？何に使うの？全然わからないんだけど。でもいちごちゃんは好意でプレゼントしてくれたので、どうしたらいいと思いますか？俺が全部食ってやるよ。レーズン別に平気ですけど、そんなに好きってわけでもないんで、山盛りにされても困るよね。とりあえずこれはお家に持って帰ることにします。いいアイデアを思いついたですか？あ、そっか、家族に食べてもらえばいいんですね。だから一緒に食べよう。一緒に食べれば美味しいよ。いちごちゃんも喜んでくれますよね。解決策が見つかってほっとしました。相談に乗ってくれて、てか俺のさっきの、ありがとうございました。何の役にも立ってねえな。俺が食べてあげるよってくだりは何のために出てきたんだ。8月9、いない。町はいない。まあそういう日もあるさ。っていうかはるかちゃんいなくなったな。まあそもそもはるかちゃん自体がね、あんまり出てくる確率が少ないんで、このハテナも違うんですよね。お、いない。今日はそもそも人が少ないな。みんな家にいるのかな。学園もいない。お、いるいるいる。はい、ミスナイ。はーい。そんな風には話しかけないけどね、実際に。名前で呼ばれると。そう、あのね、名前を言ってくるんですけど、結構名前がね聞き取れないんですよ。で、基本的にただね、みんなあの分かりやすい名前にしてるんですね。あの難しい名前とかだと多分覚えてもらえないんで、なんていうんですかね、ニックネームっていうんですかね、わかんないですけど。2文字とかっすよね。なんか7とかなんかそんな感じの名前で、ただ全然覚えらんないですけどね。あのみんな似たような名前なんで、逆にこれは動物かな。小さい時の動物さんってみんな可愛いですよね。でしかもわざわざ名前では呼ばないですからね。そうで、あの最終的には仲良くなったりすると LINE とかも交換するんですよ。まあ、LINE もね、その基本は英語でのやり取りではあるんですけど、まあ、あの英検3級くらいで全然問題はないですよ。まあ、単に元気とか、なんか、ね、ハローとか、なんかそんな感じのやり取りで、あとスタンプポンポンポンって押しとけばなんとかなるんで。で、本当にさらに仲良くなったりすると、なんか、昼間とかご飯食べに行ったり、昼間もなんか一緒に遊んだりっていう感じなんですけど、で、まあ、最高に仲良くなると、なんか次、なんかいつ来るみたいな感じになって、次行った時もなんか一緒に遊ぼうっていうような感じになるんですよ。まあ、そこまでね、あの連絡が続いてるかどうかっていうのはあるんですけど、でもね、続く人は続きますね。もうなんか1年くらい、会ってないんですけど、なんかずっと LINE してるとか。まあ、この前もね、あのバレンタインだったんで、なんかハッピーバレンタインみたいな感じで LINE が来てたんですけど、そう、国によってはね、俺もこの前その人から LINE が来て、お、イベントが起きてる、初めて知ったんですけど、国によってはそのバレンタインに男から女にねチョコをあげるっていう風習の国もねあるんですよ。で、まあ、そこの国はね、そういう風習だったらしくて、俺は普通にそのなんかチョコくれみたいな感じで返したら、まあははは、私にちょうだいねみたいな感じで返されて、
胴体が大きいから初めて知りましたね。え、そういう風習なんだっていう。わかりました。あとちょっとだけ待ってください。とりあえず何かを作ってるな。先輩こんにちは。いつから来てたんですか。集中してて全然気づきませんでした。いやーほんとしつこいね。俺も気づかれるまでずっといるっていう。そうですね、忙しそうなんだから立ち去れよ。着ぐるみか。着ぐるみはほんと大変そうですよね。これは手芸部特製の着ぐるみくまさんです。着ぐるみくまさんか。保育園で先生と子供たちの合同発表会。予算あるの。これだってただで作ってるわけじゃないでしょ。司会の保育士さんが着るそうです。まあちょっと聞いた話ではあるんですけど、ディズニーのぬいぐるみあるじゃないですか。まあ、あのミッキーだとかミニーだとか、あれ本当に100万以上するみたいですね。あの一体で、まあ、ちなみに手作りらしいんですけど、で受注先も、あの受注先っていうか発注先か、発注先ももう完全に決まってて、まあ、あの受注先はもう本当にその仕事しかしてないみたいですね。まあね、1回作って、まあ、ちょっと100万以上っていうあれなんで、そんなに頻繁には買えないとは思うんですけど、一応ね、あのそれで生活は成り立ってるみたいですね。まあその受注先さん、いや別に受注先さんとその知り合いとかそういうわけじゃないんですけど、なんかディズニーに働いてた人がなんかそんなこと言ってました。これこの通りさ。それにしてもずっと作業にかかりきりだから、さすがに手が疲れてきたな。お、俺がテモミンやったけど、テモミン朝から何も食べていなかったし、少し休憩するとしようか。今何時なの。そもそもお昼は過ぎたの。お腹が空きましたね。お昼一緒に食べようじゃん。まず食わずで大変だねですか。集中している時は平気だったんですけどね。何か手伝うよ。そんな悪いですよ。もう半分くらい手芸部みたいなものだから遠慮しないで。何お前勝手に言いついてんだよ。何が半分くらい手芸部みたいなもんだよ。勝手だな。これだってさ、コルリ先輩の許可がないとダメでしょ。お前は別に手芸部でも何でもないって言われたらそれで終わりだしね。喉も乾きましたね。エアコンの調子も悪くて暑いです。あ、じゃあ俺が管理人さんに文句言ってくるよ、その係で。文句言いにくいんだよ、文句を。エアコンの効きが悪いぞって。それもね、すげえ勝手に行動するよね、いきなり。先輩が何しに行ったの本当に。急にいなくなるからびっくりしましたよ。あのすごい汗でびっしょりですけど、どこに行ってたんですか。近くのコンビニ。アイスティーとチョコレートを買ってきたんですか。なんで夏にチョコレート買ってくんのお前。アホか。まあ、確かにね、疲れた時に糖分を取るっていうことでチョコレートはいいと思うんですけど、なんでわざわざさ夏にチョコレートなんて買ってくるんだよ。おお、気が利くじゃないか。それじゃあ遠慮なくごちそうになるかな。200円です。ゆうきちゃんにはタダであげるけど、コルリ先輩はお金取るよ。ちょうど喉が渇いていたんだよ。いやもう絶対めっちゃ溶けてるでしょ。何でも言ってくれですか。基本的にパシリだな。至れり尽くせりだな。あの先輩、一つ聞いてもいいですか。先輩はいつも私たちを助けてくれますけど、どうしてですか。下心だよ、下心。夏休みは暇だから。本当だよ、それも全て下心っていう。今までそんなこと誰からも言われたことなかったですよ。なんだか急に緊張してきちゃいました。ふう、君のチョコレートのおかげでだいぶ疲れが取れてきたな。チョコレート一つでそんな即効性があんのか。肩が凝っちゃうんですよね。あ、お任せください、お任せください。肩もみいたしますよ。
俺マッサージ習おっかな。じゃあマッサージって女の子の体を触るのに一番いいあれですよね。前に叩いてもらったお返しですか。マッサージってどこで習えばいいんだそもそも。マッサージ屋さんで働いてる人たちってどこでマッサージ習うんだろう。マッサージするのがお上手なんですね。力加減も絶妙です。よかったらもう少し下の方をお願いできますか。いいよいいよ、はい、そのあたりです。少しくすぐったいですよ。でもこのイベント自体は一体何なんだ。話が進んでるような感じはしないんだけど。とある一日みたいな。おいおい、苗ばっかりずるいじゃないか。そっちが終わったら私も頼むぞ。任せてください。部長にもお願いできますか。私だけだと申し訳ない。いやコルリさんもね、体細そうだからね、いいよね。センスがいいな。おかげですっかり元気を取り戻したよ。よし、やっぱりマッサージ習おう。かなりこれは評判がいいぞ。おかげですごく楽になりましたよ。先輩、先輩、もしもし。なんだなんだ、今度はどうした。先輩寝てんのか。本当何しに来たの俺。疲れたんだな。しばらく眠らせておいてやろう。そうですね。私たちはそれまでにもう一頑張りだ。今日中になんとか目処をつけるぞ。はい、わかりました。あ、そうだ部長、2人で作ってんのか。大変だね。他の部員はいないんだよね。基本的に3人未満とかだからね、部活は。部活動として成り立ってんのか本当に。ふう、だいぶいい時間になってきたな。区切りもいいし、今日はそろそろ切り上げるとしよう。先輩まだ眠ったままですね。すやすやです。風邪をひくといけないからそろそろ起こしてやってくれ。それと悪いけど私は用事があるから先に帰るぞ。まあこんなやつに構ってらんないっすもんね。お疲れ様です。お疲れ様でした。いつまで寝てんだよ。昼寝っていうレベルじゃないぞ。これこそ夜寝れなくなるぞ。先輩ったら、もしもし。これ寝ぼけたふりしてさ、もう抱きついちゃえよ。いやもう絶対起きてるから。確実に起きてるよ。もう帰っちゃいましたよ。先輩が起きてくれないと部室が閉められません。先輩、先輩。あんまりやりすぎるとでも怒られそうだな。でこれだけさ揺すられて起きないって、どんだけ寝てるんだよ。すげえな、3年寝太郎だな。こうなったらもっと大きな声で、先輩、先輩、先輩、起きてください。うわ、やっと起きてくれました。おはようございます先輩。で、もう夕方ですけど。何時間寝てた俺は。どれだけの時が経った。え、なんで、なんで俺の顔が赤いんだ。今日の部活はおしまい。やっぱり起きてたなこいつ。私たちも帰りましょう。わあ、夕焼けが綺麗です。よく考えると先輩と一緒に帰るのって珍
そうか、珍しいどころか女の子と帰ったことなんて一回もないからな。この前も二人でお買い物したのに、なんでかな。すみません、溜まり込んじゃって何を喋っていいのかわからなくなっちゃって。そうですね、基本会話がねできないんで、カバンにあのノリのいい子とかだと結構ね、ちょっとしたことでもあのお話ししてくれるんですけど、擦れてる女だとね、マジうわこいつ擦れてるっていうね雰囲気を出してくるんで、そうなるとちょっと微妙なんですよね。まあやっぱりコミュニケーションを取るっていうのはめっちゃ大事っすね。まあ俺の友達は意気込んで英語勉強するとか言ってましたけど、まあ俺はちょっと英語はあんまり勉強しないっすね。ただその代わりあのタイ語はちょっと勉強してるんで、そっちの方で攻めていこうっていう。タイ語もねマジ早いんで何言ってるか分かんないし、そもそも本当に一から覚えないといけないんで結構大変っすよね。そう、俺こういう時間の過ごし方好きですね。なんだかほんわりした時間の過ごし方ってやつ。お、これは14日だから電話来るっしょ。うん、来るね。このパターンだ、このパターン。そうそうそう、ここで終わりにするっていう。先輩ですか？あの、ゆうきです。はい、というわけでじゃあ今回はこれで終了して、次回はまた海イベントですね、そこからやっていきたいと思います。まあ、ご視聴ありがとうございます。こちらの動画が面白いと思った方はぜひチャンネル登録をお願いいたします。またツイッターでも動画の最新情報などをつぶやいておりますので、動画の概要欄にリンクを貼っておきますのでフォローしていただければ嬉しいです。それではまた次の動画もご視聴よろしくお願いいたします。